結婚式ってなんだろう。結婚式はもっと笑顔が溢れて驚きと感動があってもいいはずだ。私たちが考えているのは日本初結婚式二次会専門です。勝っちゃった、ブライダルプロジェクトさんって面白いこと思いつきますよね。ただのホテルにしていては時代遅れ。こうやった方が披露宴がもっといい感じになるんですよ。いいえ、いつも通りで。半年で15件ですよ、契約切られたの。我慢しましょう。ふざけんなよ、ちな。新郎新婦の皆様を笑顔にして。特別な空間でありがたいです。結婚式を変えたい、それが私の使命である。